さあ、今回は超久々の生き物解説。あの伝説のパロ解説、第4弾になるわ。またあれやんのか。着ぐるみのやつね。うちは世界で唯一、公式からパロ認定を受けたチャンネルだからね。生き物の解説やるなら当然でしょ。当然なのか。てか、前回からすでにオリジナルとかしてきてるぞ。こんな感じのキツネさんとタヌキさんじゃなくて、うちは牛さんと豚さんだもんね。それに向こうは、ゴリゴリの生き物解説だし、中途半端に生き物解説やると締められるよ。そうだよな。数々の生き物をフルごっこにし、生き物解説界の頂点に君臨。もはや、生きる伝説と言われる現役の世界王者だもんな。いや、そんな感じのチャンネルじゃないんですが。冗談だよ。びっくりするわー。今回は寄生虫じゃないよね。寄生虫の何が嫌なんだ。あいつらも必死で生きてるんだぞ。自分たちが生きるために宿主を操って、胃のままに動かしたり、食料にしたり。まさに生命神秘のワンダーランドだぞ。そうかもしれないけどそうじゃない？あんた、そういうの好きそうだもんね。まあな、で、今回も寄生虫特集やんのか。今回は、鳥特集。それ、前にやったじゃん。やったね。なので今回は鳥特集第2弾ということになるわ。なんで今頃鳥特集なんだよ。前回やったの、かなり前だぞ。実はね、今回この鳥を素材に扱うのには理由があるの。理由って、これね。なんだこれ、毎回動画にコメントくれる方なんだけど、最後に必ず、鳥か馬の特集やってくれ、という、リクエストの絨毯爆撃。なんかすげえな。じゃあ、今回は用務のお馬さん特集で。残念だけど、今回は鳥だから。なんで？なので今回はこのヤキモキさんの熱い思いに応えるために、この特集をやろうと思うのね。いつものように、女優魂を存分に発揮してね。任せとけ、前回で牛役はもうつかめたからな。用務は豚さん以外がいいな。まあ、それは始まればわかるから。もしかしたら違うやつ？それじゃあ本編始まるよ。さあ、いつものように私がシナリオを書いたから、しっかりと演じなさいよ。演じるのは構わんのだが、これはなんだ？鶏に決まってるじゃない？前回は牛だったはずだが。今回は鳥が素材だから、鳥の着ぐるみを前回同様、創作作家の、ニャンデスさん、にデザインしてもらったわ。せっかく牛の心を表現できるレベルまで来てたのに、また初めからキャラ作りしなきゃいけねえじゃん。最後に、牛っしって言ってただけじゃん。お前は何もわかってないな。はい。答え見て話をするのは誰でもできるが、一つの答えを形にするのは並大抵のことじゃないんだぞ。俺様のように、深みのあるキャラ作りができる奴がどれほどいるのか。はいはい。じゃあ、その天才的な演技力で賢い鶏を演じてよね。おう、任せとけ。用務のスズメ役にも期待してていいよ。お前、とりあえず語尾に、チュンって入れればいいって思ってないか。それ以外ないじゃん。バカめ、キャラ作りとはそんな単純なものではないぞ。うっしっしが何か言ってる。じゃあ、頼んだからね。アクション、アクション、アクション、アクション。ねえねえ、ニワトリさん、いっつも思ってたんだけどさ、なんで翼があるのに大空を飛べないの？まあスズメさん、そんな小学校低学年でも知ってることをためらわずに聞ける、そのあなたのメンタル。なかなかよろしくってよ、こけー。用務は台本通りに言っただけなのに、なんでそこまで言われないといけないのよ。マリサさん、しょっぱなから脱線するのはやめてください。まだ演技が乗ってきてないからな、アドリブで温めようとしてただけだぜ。余計なことはしなくていいから。ねえねえ、なんで空高く飛べないの？仕方がないわね。日刊現代に書いてあるからちゃんと読んどきなさい。書いてないよね、それ、絶対書いてないよね。というわけで、今回は鳥の特集をやっていくわよ。うわぁ、楽しみ楽しみ。全然楽しそうじゃねえぞ、もっとちゃんと演技しろよ。好き勝手にやってるあんたに言われたくないわ。ちょっとちょっと、ちゃんとやってよ、本当に大丈夫、全く問題ないぞ。頼んだからね。肩掛け封筒。この肩掛け封筒は、漆黒の鳥として知られてるわね。これ、本当に鳥なの？これは羽を広げてる状態なのです。へぇー、って、そんなに黒いの？光吸収率はなんと驚異の 99.7%。光を吸収してしまうから、見てたら目の錯覚を起こすくらい真っ黒な鳥なのよ。コケ。それって、天敵に襲われないように進化してそうなったのかな？夜なんかは全く姿が見えなさそうだもんね。まるで素人のような意見ですね。はい。とりあえずそのことはまた後で説明するわね。コケ。台本通りに喋ってるだけなのに。スズメ目風鳥か、通称、極楽鳥、とも言われてるでコケ。この肩掛け風鳥が極楽鳥なの？風鳥科の鳥が、極楽鳥、と言われてるんでコケっこうよ。そしてこの極楽鳥は、かなりバラエティに富んだ鳥がたくさんいるのでコケコケ。赤身の風鳥なんかは色彩豊かで、なんとも言えない味があるのでコケー。なんか毎回語尾が変わってるみたいだけど。まだキャラ的にしっくりこないので、今は手探り状態だ。もう少し待ってろ。なんでこんなことには前向きなんだろう。あんた、努力の方向性が間違ってない。最終的に視聴者を楽しませればいいんだろ。動画公開後はマリサニワトリのあまりの人気に、ツイッターはファンアートで埋め尽くされる予定だぜ。なんか悩みなさそうでいいな。わかるわー。てめえらふざけんなよ。アクション、アクション、アクション、アクション。胸に青い羽を持ってるでしょ。この部分を自慢の漆黒の羽を広げて覆い、青色を強調させて求愛ダンスをするのでコケ。本当に真っ黒なんだね。しかもなんか形的に鳥って思えないんでチュンよ。これは求愛の時だけ羽を広げてるので、普通は丸とか、三日月とかの姿ではないのでコケよ。真っ黒なのはオスだけなんだね。
ちなみに最近になって、一種だけだと思われていたこの肩掛け風鳥、実は違う種だということが分かったのよ。コケ。どう違うのかわからないんですけど。A の大肩掛け風鳥は、羽を広げた時に丸になるけど、B のフォーゲルコップ肩掛け風鳥は三日月になるのよ。求愛ダンスもちょっと違うわ。へえ、そうなんだ。この求愛行動を取るのはオスだけで、極楽鳥には他にも変わった求愛ダンスをする種もいるわ。へえ。この肩掛け風鳥もだけど、かんざし風鳥も、毛も触れ、で紹介されてるからね、意外と人気だったりするのよ。この私のように、コケ。マリサさん、その無駄な自己アピールやめてもらっていいですか？自由すぎでしょ。極楽鳥はオーストラリア区及びニューギニア島に生息してるのね。そして極楽鳥はパプアニューギニアの国鳥。国旗にも極楽鳥が書いてあるわ。本当だ。だけどパプアニューギニア政府は極楽鳥の輸出を禁止してるので、見たいなら現地に行くしかないわ。治安は相当悪いらしいけどね。そんなに悪いの？強盗事件は日本の約75倍、殺人事件に至っては日本の約40倍と、かなりリスキーな状態となってるわ。ひえー。まあ、上野動物園と福岡市動物園には、パプアニューギニア政府から神殿の印として、赤飾り風鳥が送られているので、リスキーな地域に行かなくても見れるわよ。マリサさん、いい感じですよ。天才女優ですから、当然といえば当然、むしろキャラ作りができてない、業務さんが心配ですね。まだ役に馴染めてないだけです。そしてパプアニューギニアの国鳥である、赤飾り風鳥の英語名は、キャサリン。ラジアナ・バード・パラダイス。バード・オブ・パラダイス。天国の鳥？つまり極楽鳥というわけね。なるほど。英語名から、極楽鳥って名前になったんでちゅんね。ヨーロッパに初めて欧風鳥がもたらされたのは16世紀。各個体は、剥製にする際に交易用に翼と足を切り落とされた状態で運ばれていたのね。で、初めて欧風鳥を見た人々は、この鳥は一生枝に止まらず、風に乗って飛んでいる、天国の鳥だ。と、素敵な勘違いからついた名前なのでコケッコー。でも極楽鳥は、正式な和名ではないのよ。ケコケココケッコー。そういえば和名は、風鳥ってなってるもんね。これも先ほどと同じ理由で、風鳥と名付けられたと考えられているわ。コケ。そうなんでちゅんね。綺麗な鳥さんだから、やっぱり間近で見てみたいよね。最初の、真っ黒クロスケ、みたいな鳥も見たいでちゅん。黒いやつなら鳥じゃなくても見れますよ。鳥じゃなかったら何なの？ベンタブラックを使った黒すぎる BMW。ベンタブラックって何なんでちゅんか。ベンタブラックは、カーボンナノチューブから構成される、可視光の最大 99.965% を吸収する物質のことでコケ。今はさらに黒い、99.995% の物質の存在が確認されてるのでコケッコー。すごいな。で、この BMW は、サリーナノシステムズ社というイギリスの企業によって、航空宇宙用途に開発された塗装を使ったもの。今はまだ発表段階だけど、将来的にはオプションでの設定も視野に入れてるみたいよ。コケッケッケッコケッコー。マリサさん、それはちょっとバカっぽいからやめた方がいいんじゃないの？業務もそう思うよ。もう少し待ってろ、何かがつかめてきたような気がするぜ。多分気のせいだと思うけど。実は、この BMW より黒いポルシェが日本にあるのよ。このベンタブラックの塗料を使った車があるの？工業オリエントジャパン株式会社によって開発された世界一黒い水性アクリル塗料。その名も、新、黒色無双、という塗料で全塗装されたポルシェなのでコケ。これも真っ黒。ただ、こちらの塗料は基本が模型用なので、車の塗装には不向き。粉状の光吸収層のため、塗膜の強度は非常に低く、軽い接触でも光沢の発生や塗膜の剥がれが発生する。ということなので、用途は限られるような気もするのでコケッコー。なるほど。ちなみに先ほどのベンタブラックは光吸収率 99.0% で、この新黒色無双は 99.4%。ベンタブラックよりも、黒いアクリル塗料だということも付け加えておくでケケケコケよ。まるで、マリサのような塗料やな。それはどういうことでしょうか。コケ。腹黒さ 100% のマリサを表現してるやんか。おいおい。霊夢なんか腹黒さ 200% だぞ。なんでよ、鳥の話をしてたのに、なんで塗料の話になってるんだろう。最長は最長か最長族に分類される鳥なのです。東南アジアのインドネシア、タイ、ブルネイ、マレーシアの熱帯雨林などに生息。見てわかる通り、くちばしの上の突起が最大の特徴なのでコケッコー。この鳥は見たことあるよ。別名、角最長って言うんだよね。私が解説しようと思ったのに、ちょっと生意気だぞコケコケ。たまたま毛もふれのイラスト見て、名前とか知ってたもんね。まあ、役柄ではあまり賢くないスズメさんが、ここで自分の賢さをアピールとかいいんですかね。主役と無理に張り合うような演技はみっともないですよ。ケコケココケコー。知ってたからちょっと言っただけじゃん。てか、鶏が主役って何勝手に決めつけてんのよ。セリフの多さで見れば、主役は断然俺様だろ。コケ。カットー。こらこらこら、何いきなり主役争いとかしてんの。ねえ、業務のセリフを増やしてよ。そんなもの認められるわけねえだろ。長セリフを噛まずにスラスラ言えるのは、主役にこそふさわしい才能なのだよ。農商務省特許局、日本銀行国庫局、専売特許許可局、東京特許許可局。言える？
俺様を舐めんなよ、お前の倍の速度で読んでやるぜ。農商務省特許局、日本銀行国庫局、専売特許許可局、東京特許許可局。許可局？あんた、口から血が出てるわよ。思いっきり噛んだんだね。まったくもんにゃいない。無理に張り合うから。大体さ、大元のチャンネルでもどっちが主役とかないでしょ。もう、キャラも違うんやから、無境に合わせなくてもいいんじゃないか。はっきり喋れないんなら変わってあげようか。丁重にお断りするぜ。ムカつくなぁ。ちゃんと台本通りにやってよ。わかったよ。アクションアクションアクション。では、なぜ最強という名前なのか。それはくちばしの上の突起が、才の角、のようだから。え、そんな姉な感じなの。キャサリン。ビューセロス・ライノーサレス。このライナースレスというのは才のことなのでコケ。学名からして才の角が意識されてるのでコケコケ。へえ、そうなんだ。この角のような突起は、カスクと呼ばれ、別名、赤い象牙と言われるほど高価なもの。そうすると、金目当ての密漁者が増えて、個体数が減り、絶滅危惧種になる。自然界にとっては人間が一番の災害かもしれないでコケね。スナネコの時も密漁者がいるって話だったもんね。珍しくて、超可愛いから狙われるんでコケコッコー。寝姿もいいな。超可愛い。まったくです。二人ともちゃんと仕事してください。ここからはいろんな最長を見てみるでコケ。この鳥は最長目次最長属の、次最長。角最長とはまた違った感じのカスクを持ってるんでコケ。このカスクの感じ、何かに似てるな。最長か最長属、大最長。バナナのような黄色のカスクが特徴の鳥でコケ。これは知ってるでちゅん。この鳥も独特だよね。羽を広げると150センチメートルほどになるらしいわ。コケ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 。最長か七溝最長属、赤コブ最長。オスのコブは赤色で、メスのコブは黄色という、なんともカラフルでゴージャスな鳥さんね。なんかおもちゃみたい。ちなみに最長は一夫一妻制なのでコケ。まさに永遠の愛を誓い合った者同士が、ずっと一緒に行動を共にするのでコケコケ。倦怠期とかないのかな。あるのは人間くらいなものじゃないでしょうか。知らんけど、コケ。また適当なこと言ってる。最長木最長か、銀河を最長。この名前は、頬の部分が銀色なことで、銀河をと付けられたんですね。この子のカスク、重くないのかな。見た目は重たそうに感じるけど、中は海面状になってて、軽いのよ、コケ。そうなんだ。この鳥さんもインパクトがあるな。最長目次最長属、南次最長。最初の方に出てきた次最長と同じ種に属してる。あ、似てる似てる。南アフリカに生息している鳥で、この子も絶滅危惧種。地上性の鳥で、飛べるけど基本は地面を歩いてるのでコケ。なので漢字表記では、南次最長、と表すのよ。南アフリカの地面を歩く最長って意味かな。飛べるのにあえて飛ばないあたりに、私と同じ美学を感じずにはいられないわね。コケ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 。いや、ニワトリさんはほとんど飛べないじゃん。品種によってはそこそこ飛ぶやつもいるんでコケ。脳ある爪は鳥隠す、って言うじゃないの。つまりそういうことだ。それを言うなら、脳ある鷹は爪を隠す、でしょ。似たようなもんだろ。いちいち小さいことでガタガタと、大体の意味でわかるだろうが、まんじゅうとしての器が小さいぞ。自分が適当にアドリブ入れて、それでセリフ間違えてるくせに、何逆切れしてんのよ。天才女優マリサさーん、大丈夫ですかー。おっと、大根役者の下手な演技に釣られるところだったぜ。自分のこと言ってる。なんだと。何よ。わかったから先に進めてもらっていいかな。わかったよ。アクション、アクション、アクション、アクション。ちなみにこの鳥は、日本で一躍有名になった鳥なのでコッコ。どういうことでちゅん。2021年6月5日、南アフリカに生息する絶滅危惧種の鳥、南次最長が、千葉県白井市で捕獲された。なんで南アフリカの鳥が日本にいるの？近くの動物園から逃げ出したのかな？この時の記事によれば、茨城県の猛禽類を扱うショップから逃げ出したみたいでコケコケ。え？2019年11月に脱走し、その後千葉県のあちらこちらで目撃情報が相次ぐ。そして野生で生き続けた南次最長は、1年半後に無事に捕獲されたでコケ。無事でよかったよ。気候が違う日本で、頑張って生きたんだね。ちなみに、目撃した住民らの間では、怪鳥、と呼ばれていたでコケコケコケ。確かに、いきなりこの子に出会ったらかなりビビるかも。こんな眼光が鋭い体長約1メートルほどの鳥に出会ったら、さすがにビビらずにはいられないでしょうね。コケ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 コーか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 ー。お疲れ様でした。なかなかいい演技だったんじゃない？まだ台本にはセリフがあるが。そうだよね、台本だとまだ続くみたいだけど。このペースでいくとまだまだかかりそうなので、次回に持ち越し。ということは、次回もヨウムはスズメ役なの。今回のをそのまま引き継ぐので、さらに磨きがかかった演技に期待するわね。任せとけ。もうニワトリ役は B 級マリサ以外にできない。と、評論家に言われる圧倒的な演技を見せてやるぜ。コケ。はいはい。評論家って誰よ。そして B 級ジャンキーの皆様、お待たせいたしました。ちょっと特別感が味わえるメンバーシップ始めます。メンバーシップって、要するにファンクラブみたいなもんでしょ。じゃあ、言い方はメンバーシップじゃなくてさ、ヨウムのお部屋にしようよ。バカを言うな。そんなもの、マリサ帝国一択だろ。なんであんたたちの趣味全開コーナーにするつもりなのよ。競馬談義とかいいな。これは提案なのだが、どうしたの？改まって、しっかりとした名前が決まるまで、マリサ帝国、カッコカリ、ってどうだろう。とりあえずならいいわよ。そんなこと言って、そのままうやむやにしようと思ってるんじゃないの。
そんなことあるわけがないだろう。思ってたんだ。